体験。リファから発売した1台3役のドライヤー、実際に使ってみた。まずはドライヤー、ちゃんと風量あるし軽くて使いやすい。次はブラシをつけるよ。アタッチメントを付け替えて私のくせ毛で広がりやすい毛先をブローしていきます。これはコツが必要だけど慣れると楽にブローできそう。内巻きにまとまった。最後に話題のスカルプアタッチメント、根元を立ち上げたい時に使います。これは前からスーッと通すだけ。おーすごい、一瞬で前髪が立ち上がりました。髪が広がりやすい方、前髪やトップを立ち上げたい方におすすめです。